三部童謡フェス。スタジオオーラのマシモハルです。ライラックのセラとみちです。今日は10月4日に三部で行われる三部童謡フェスのプロモーション企画で木工館さんにやってきました。木工体験もしてきましたので、その様子をどうぞ。当日ワークショップ出店の三部木漏れ日の広場木工館さん。エントランスには木のおもちゃで遊べるコーナーも。ライラックのリーチくん、お見事。すみません、ちょっとそちらの木工体験やってみたくって、いろいろ作れるものがありまして、はい、あ、これは盛り上がるやつ。ライラックの2人は鍋敷箸作りを体験。画伯マシモはパズルを選択。私はまずですね、これ目安ですけど、120、180、240とペーパーがあって、まずはここに置いていただいて、180で削っていきます。最後これで目を細かくして、はい、でそれが終わったら焼きペンで名前とかセンスが問われますね。できますので、パズルははい、まずは下書きしていただいて、はい、これを模写する。面白い。書けるところをつけたい場合は花の印もつけましょう。はい、わかりました。やってみましょう。はい、ありがとうございます。なんかいただきますって言いそうになってた。お家で一緒に削られてきたのに、この子は。まあ、どっから書いたか忘れちゃった。のびのびと楽しもうと思って。皮欲しいなと思って。え？皮？皮って皮でしょ？水の皮でしょ？そうそうそう。色で再現できる。そうだね。どうしよう。そっちの皮か。交際みたいになっちゃう。手の。私も。あんまりギュッと持ったままなので、軽く持っていただいて。初挑戦？うん。あ、待って。まっすぐがわかんない。どうしたらいいの？ぐるっと。ここまでいける。あ、わかりました。差がはく悩んで赤を手に取った。その線は下書きにない。なんという思い切りでしょうか。画伯、赤を戻して赤を取る。なんで一回戻した？意外と可愛い。はい。とくるみを塗るとどういう効果？ほぼ。こんな汁出るんだ。できました。すごいなんか布団に選んだけど、なんか良かったね。いろんな種類でいいですね。星型の鍋敷にしました。名前が星が来るって漢字で書くので、その星にしました。箸にしました。面で合わせるとこうだけど、こっちから見るとこう逆になってるっていうか。私は瓦礫ですね。瓦礫。ちょっとリーチくん組み立ててもらってもいいですか？むずすぎる。ここだ。おお、これじゃん。おお、めっちゃパズルじゃん。パズルだ。できたー。本当はサイドも乗りたかった。ありがとうございました。ありがとうございました。木工館さんではこの木工体験の他にどんなことが？ミニカドマ作っているとか、しいたけの食品体験とかが。1時間半ぐらい。結構がっつり。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、10月4日もどうぞよろしくお願いします。 10月4日三部童謡フェス。
ワークショップもどうぞお楽しみに。